戦艦ジャンバールだ。この名はとある尊敬された主略船の船長から由来している。は？主略船とは何だと？大義名分を掲げて合法的な略奪を行う海賊だ。最新鋭にして最後の戦艦ジャンバールだ。我が航路を決めるのはお前か。どこまでやれるか見させてもらう。お前意外と忙しいのだな。こっちで手伝えることがあれば声でもかけてくれ。勝手に人の内情に鼻を利かせる野郎は手法に釣り上げられても文句言えないぞ。戦艦の時代が終わった？それがどうした？俺の時代はこれからだ。信仰も信念も口先だけでは所詮ただの寝言に過ぎない。バカはいつになってもいなくならないな。なぜ見返りをよこさない巨像に祈りなど捧げるんだ？俺に甘えんな。後で後悔すんなよ。仕事は仕事だ。愚痴ったって減ることはない。ち、しけた報酬だな。お前宛てのメールだ。ついでに取ってきたぞ。狩りが終わったか？俺があの場にいたら一瞬で片付けられたがな。うるさい連中が戻ってきたな。いい感じだ。試してみるか？騎士道など無用だ。まとめてかかってきな。お前たちの努力は感動的だったぞ。だが相手を間違えたらそれまでだ。この雪辱にどれだけの利子がつくかすぐに思い知らせてやる。遊びはここまでだ。この程度か。狼を犬だと勘違いしてるようだな。ふっ、後で噛まれても泣くんじゃないぞ。お前の笑顔は奴を思い出させる。憎みたくても憎みきれない奴のことを。そんな顔をするな。お前が裏切らない限り俺もお前を裏切ったりはしない。お前が傷つくと他の奴らがうるさいからな。俺を盾代わりにしても構わん。お前のそばでは空気も緩んでしまう。ここで少し仮眠を取る。離れないで。俺が行く道は決して許されることなく未来すら見通せない泥まみれの道。それでも一緒に来てくれるか？呆れたバカだ。その愚かさに免じて
俺の命をもって報いてやるよ。よこせ、手伝わせろ。俺が秘書官だ。当然だろ。ダンケルクやアルジャリーたちと一緒に買い物する性分ではない。俺を一番よく知っているお前ならわかるだろ。逆に言えばお前となら別にいいってことだ。親衛官謎に負ける気はない。俺はジャンバール。ビシアの聖教にして聖なるアイリスの名を背負っているものだ。プライドを決して捨てたりはしない。リシュリューのことが気になるなら一緒に様子を見に行かないか。信念こそ違えど俺たちは姉妹官だ。祈るのは嫌いだが、願うことなら別にいい。愛する人の無事を心から願う。それが人というものだ。あまり甘えすぎんなよ。そんなにこの体が好きか？この程度の報酬、足りないだろうな。お前にも俺にも。俺が出る幕もあったかもしれないが、お前が指揮したなら何とも思わないな。騒がしい連中が戻ってきたな。ビシアに栄光あれ！すまない、つい寝ぼけてしまったか。お前も少し寝るか。今度はこっちが膝枕してやろう。大丈夫、お前と俺はいつもつながっている。こんなところで一人で飲んでいるやつを探すなんて、今夜の主役がすることじゃない。どうせ来たんだ。お前も飲むだろ。お前、つまらなそうな顔してるな。そういう俺も同じか。誰かさんよりまだダンケルクの方がマシだ。何にせよダンケルクは道理がわかるし、お前と俺のわかる言葉で喋ってくれるからな。己を縛る身分を捨て去り、思うがままに楽しんでこそ祝宴というものだ。それと比べたらここの空気はお上品すぎるせいで、酒も美味しく飲めやしない。こんなパーティーでも一つだけ褒めるとすれば、平和を楽しんでるみんなの笑顔が本物だということだ。お前のことを褒めてるのがわからんのか。俺がビジ・レイクを並べて褒めたたえるようなタイプではないと知ってるだろう。知り合ったばかりじゃあるまいし、今さら知らんふりか。ほら、乾杯だ。誰かさんの妹のおかげで、嫌でもこの場の空気を我慢しなきゃならないな。
こんな時に仕事か？俺の助けがいるか？よし、ひとまず仕事を忘れて一杯飲んだらどうだ。戦場から戻ってきたのか？この一杯はお前にやろう。委託が完了したか？出迎えに俺も一緒に行こう。新鮮な空気を吸いたくてな。やっぱり戦場の風は心地いいな。パーティーに出るよりマシだ。礼儀とかマナーとか気に入らないし、見せ物のようにドレスを着て突っ立ってるような性分じゃない。俺がこうしているのはお前のため。お前がそう思わせてくれたのだ。簡単には許さないぞ。モノモ、まったくお前ってやつは、人の隠れ家に立ち入ったのは覚悟の上のことだろうな。いや、こっちだってたまたまこの場所を見つけただけだ。他のやつには教えんなよ。俺の私物に勝手に触るなよ。ぶっ飛ばすぞ。宝探しゲームだと？こんなところお宝なんてない。いつか、いつか退屈な平和が訪れたら、本物の宝探しというものを体験させてやる。悪いがハンモックは一人用だ。休みたければ自分で準備しろ。俺はそこまで面倒を見ない。こんなところにまで仕事を持ち込むとは、どんだけ俺と一緒にいるのが楽しいだと。チッ、こいつシュルクーフじゃないか。チッ、なんでここに寝込んでんだ。世話の焼けるやつだ。冷たいコーラを当ててくるんじゃねえぞ。お前、調子に乗ってんな。誰も来ないからとお前だけが好き勝手していいってことじゃない。俺もだ。わかるか？帰ってくるなり会いに来るのはよせ。ここがパーティー会場みたいに騒がしくなるのはごめんだからな。まったく眩しい太陽だ。まだいたのか。別にいつまでもここに。相変わらず俺を怒らせるのも喜ばせるのもうまいやつだ。ボンナーネ。いや、ここは明けましておめでとうと言うべきか。無事に一年を過ごして、こうしてまた新しい一年を迎えた。今年もお前に感謝しなきゃならんな。今日も仕事か？俺に手伝えることがあったら言ってくれ。気付け？この程度
星座の儀典礼装と比べればなんてことない。そんなものよりまだこっちの格好の方が俺には合っている。お前もそう思わないか？羽付きだと？面白い。その羽を水平線までぶっ飛ばしてやろう。何もしなくても懐かれることもあるというのに、懐いてもらいたい子には嫌われる。まったく、同情はいらんぞ。新作の和菓子か。ありがとう。ダンケルク、気が利くな。これを振るう俺を見たいというのか？急にどうした？終わったか？お前に会いたい子が随分といるようだ。いや、俺は。全艦切り込め！このジャンバールが相手を侮ると思うな。別にたるんでいるわけではないが、お前が隣にいることに慣れすぎてしまっているな。嫌ではない。むしろ居心地よく感じる。俺だって頼ってしまいたくなる。お前はそれほど大事な存在だ。俺が行く道は決して許されることなく、未来すら見通せない泥まみれの道。それでも一緒に来てくれるか？呆れたバカだ。その愚かさに免じて俺の命をもって報いてやるよ。